皆さんおはようございます。長沢梅田茶屋町店の森村です。はい、梅田マネーツフェス2023 2日目でございます。はい、18日ですね。はい、ということで、昨晩ご紹介できなかったところをご紹介したいなと思っております。はい、おはようございます。はい、2日目ですね。ということで店内ですね、もう作家様、メーカー様来られてまして、昨日ちょっとご紹介できなかったところも今ねご紹介しようかなと思ってまして、はい、ここですね、ラライトさん、パイロットさん、山本修行さんとカベコさんは昨日ご紹介しました。そして、ノリムさんもこちらの方在庫まだございますので、はい、ぜひお待ちしております。ラメの方ですね、シマーバーもいたしますので、はい、ラメ並んでおります。ぜひぜひご参加ください。で、昨日ですね、ポットペーパーさんをあろうことか忘れておりまして、はい、こちらの方ですね、窓側の方に並んでおります。ちなみにスタッフおすすめこれです。結構みんなこれ買ってましたね、朝ごはん。個人的にはこれめっちゃ好きなんですよね。で、すごく箱が綺麗なメーカーさんで、こうキラキラしたリフィルの方ですねを販売されております。これも可愛いですね。サイズが M5 リフィルと M5 スクエアですね。で、バインダーの方もご用意していただいております。これ可愛いな。これ封筒ですねこれ可愛いですね、好きです。はい、結構ですね、たっぷり持ってきていただいてるので、まだまだ在庫は大丈夫かなと思います。好きに入ったやつだったらぜひまとめ買いしてください。ではですね、昨日行けなかった外にも行ってみましょう。あ、こちらの方は永原先生ですね、ナニブシェーパーになっております。よいしょ。今日は曇りなので結構過ごしやすいかなと思います。おはようございます。おはようございます。大橋堂さんです。はい、こちらの方はですね、昨日ちょっとずらっと写した分と、そして、こちらの方はですね、が、クジク健康部キキさんになっております。ラインナップがもうすごいずらっとずらっと並んでおります。こちらの方が万年筆とボールペンの方ですね、とシャープペンシルの方ございます。はい、ちょっとじっくりこんな感じですね。こちらの方ですね、中の方ボールペンとシャープペンシル変えれるということなので、2本買うと好きな時にボールペン、シャープペンシルにできるとのことです。どれかわいいですね、ここがかわいい。はい、こんな感じのラインナップになっております。万年筆も昨日ね、スタッフが買ってたんですけど、かわいいんですね、クリップが丸めで可愛い仕上がりです。軽い色もこれ好きですね、このあたりも。はい、こんな感じでずらっと並んでおりますので、お気に入りの1本ぜひ見つけてください。では向こうに行きましょう。よいしょよいしょ。あ、にぎわってますねはい、よいしょよいしょ。はい、歩いてきまして、疲れた横になっております。ではまず正面行きましょう。すずり屋さんになっております。はい、昨日もね結構皆さん、あ、これすごい綺麗だったんですよね。この辺りずらっと並んでおりまして、よいしょ、こんな感じの、こっちの方がいいかな、ちょっと反射して見えづらかったらごめんなさい。こんな感じですね。はい、まだまだございます。これかわいいな。皆さんどれがお好きですか。昨日、完売してしまった種類もあるとのことなので、皆さん今日お早めにぜひ来場なさってください。
で、お隣の方ですね、ヘリテージさん、趣味の文具箱さんです。はい、最新号もございます。おはようございます。昨日、はい、最新モデルの、はい、M5 のエレンの3色が入荷しました。はい、お、はい、3色ございます。はい、かわいい。かわいいです。編集長推しはどの色ですか？自分はね、赤が好きですね。お、はい、いいですね。綺麗ですね。あの映像だと結構鮮やかに映ってるんですけど、うんうん、はい、もう一段階落ち着いた赤色になってます。若干渋みがある、うん、でも綺麗な赤です。すごく綺麗です。光沢感すごいですね。はい、一冊ずつですか？まさか各に一つあります、はい、あです。皆さんお早めに。可愛いですお声が。で、こちらもそうですね、はい、昨日 も最終って感じで、はい、はい、これは最終なので皆様お急ぎください。わあ、すごい綺麗ですね。あとはこちらのミニロクナローの、はいはい、昨日パープルが完売しまして、こちらブラックがあと3つラスト3です。はい、あとリフィルもちゃんとご用意いただいてます。はい、昨日すごいまとめ買いの方もいらっしゃって。そうなんです、ありがたいです、はい、ぜひぜひ皆さん、はい、M5 ナローめちゃくちゃ使いやすいということで、はい、ね、はい、お願いします。面白いサイズですね。お願いします。で、こちらの方がペンケースなど、うん、と万年筆などなどご用意いただいております。あ、いいですね。あ、編集長がお持ちいただいているのが、あ、これ、はい、これが、はい、はい、ですね、はい、お待ちしてます。お待ちしていただいております。はい、ということで、お隣の方はですね、中谷先生のペンクリニックになっております。当日は今日まだ空きがありますか？はい、空きがあるとのことですので、ぜひよろしくお願いいたします。ではぐるっと回って、はい、ステラアートさんですね、はい、はい、よろしくお願いします。はい、こちらももうずらっと並んでおります。もう一本一本写したいぐらいですねこれもかわいい。これめっちゃちっちゃいんですよ、指のこの長さぐらい。これ何センチぐらいですかね。めちゃくちゃ可愛いな。はい、こちらの方と、あと蒔絵の方もですね、はい、ずらっと並んでおります。これ可愛いんですよ、鳥が2匹並んでるやつ。個人的にはこれめっちゃ可愛いなと思いました。で、ずらっと出ます。よいしょ、はい、こんな感じですね。で、ここの辺りは大型のタイプですね。はい、ずらっと並んでる。これもすごいですね。これも綺麗です。おすすめなどはありますか？おすすめこの辺り新作に、30号が新作になっているそうです。こちらですね、はい、ぜひ試し書きもしていただけますので、はい、ぜひお待ちしております。ありがとうございます。では、今何時でしょうもうあと5分ぐらいで開場しますね。ということで、締めに入ろうかなと思っております。よいしょよいしょ、はい、ではこの後ですね、よいしょ、はい、マネヒスフェスですね、2023最終日になっております。本日の方は、10時から17時まで1時間、ちょっと短い、会場時間になっておりますので、お気をつけて、はい、お早めにお越しください。ではですね、はい、本日お待ちしております。ありがとうございました。